の湘南モノレールをご利用いただきましてありがとうございます。この電車は湘南江ノ島行きです。次は富士見町です。お客様にお知らせいたします。車内および駅構内で不審物を発見した時は手を止めずに乗務員または駅係員にお知らせください。皆様のご協力をお願いいたします。少しデルタからの際は線からのタッチの際を近くの手にスニーカーなどをお使いください。富士見町です。